皆さんこんにちは。秋田県の雇用労働政策課の就業支援班の班長をしております鈴木でございます。今日はこういうふうな講演の機会をいただきました。まず秋田高専様の方にまずお礼を申し上げたいというふうに思います。なかなかこういうふうな機会っていうのは少ないというふうなこともありまして、ちょっと不慣れではありますけども、よろしくお願いしたいというふうに思います。一応持ち時間としましては質疑応答を含めて、約30分程度というふうなことで予定しておりますので、短い時間でありますけどもよろしくお願いします。また先ほどちょっと司会の方からもご案内ありました通り、同じフロアで英単の就職面接会を行っております。秋田県内の直近の有効求人倍率っていうのは0.94倍というふうなことでございまして、全国の平均が約 1.12 倍で、東京が 1.64 倍ぐらいということで、そういうふうなのと比較しますと、秋田県は低いんですけれども、ただ本県の場合、この 0.94 倍という場合については平成4年のバブル期以来、約22年ぶりの高い高水準というふうなことでありまして、今日の英単の面接会につきましても、昨年参加企業が約27社でありましたけれども、今回は36社参加しているというふうな状況でございます。そういう意味からしましても、その英単就職を希望されている方にとりましては絶好の機会だというふうに思いますので、ぜひそちらの方もしよろしければ、お時間があれば覗いていっていただければと思います。会社さんもいらっしゃっておりますけども、相談員英単就職の関係相談員もおりますので、就職活動に関するトータルなお話もさせていただきますので、ぜひそちらの方もご活用いただきたいというふうに思います。それでは早速ではありますけども、英単就職の現状と主な支援策についてということで、説明の方をさせていただきたいというふうに思います。ちょっと英単というふうな言葉、皆さんもうすでにもう聞き慣れている言葉だというふうに思うんですけども、この英単という言葉にちょっと若干、説明しておきたいというふうに思います。ここに書いております通り、秋田県への U ターン、I ターン、J ターンの総称で、秋田出身者の方もそれ以外の方もみんな秋田に来て秋田に住んでくださいというふうな願いを込めた言葉というふうなことでございます。これは平成3年度から事業を開始した際に使い始めた言葉というふうなことでありまして、U ターン、I ターンというのは皆さん十分ご存知だと思うんですが、J ターンというのは出身は地方なんだけれども都会の方で働いていて、地元の方には戻らないで、隣の県の地方の方に戻って就職する。例えば青森県や岩手県、山形県の出身なんだけども、それで東京で働いてるんだけれども、人間が秋田の方に戻って就職するというような場合を J ターンというふうな言葉を使わせていただいているというところであります。いずれこれらのターンを全部入れてオールターンという意味での A と秋田の字をかけて、英単というふうな言葉を使わせていただいているということでございます。で、他県ではこういうふうな動画を作成して U ターン対策というのをアピールしている県は他にはございませんで、それだけ本県が力を入れさせていただいているというふうなことだというふうに思っております。ちなみに平成4年度には有楽町、東京の有楽町の駅前の東京交通会館の11階に英単プラザ秋田というふうなものを当初開設いたしまして、そちらで他県に先駆けて英単に関する就職相談活動というのを行わさせていただいたというふうなところでございます。でここにロゴマークあるんですけれども、
これは、もう平成26年度に新たに制定した、ロコモマークというふうなことで、これは秋田、公立美術大学の学生さんからちょっと応募しまして、その中から、1点選考しまして、ちょっとデザイナーさんにちょっと修正してもらったんですけども、そういうふうなことで、ちょっと今、英単の就職活動であるとか、リーフレットとか、パンフレットとかに活用させていただいているというふうなもので、ございます。そうすれば早速本題の方に入らせていただきますけれども、英単就職の状況というふうなことで、ございます。この上段の表が英単登録の状況、そしてこの中段のところが英単求人・求職状況、そして下段のところが英単の就職者の状況というふうなことでございます。それぞれ平成23年から23から25というふうなことで、直近のまず3年間の状況と、あと英単事業を開始したその平成3年度の状況について、数を記載させていただいているというふうなところでございます。で、上段の表、英単登録の状況なんですけれども、新規登録者、また有効登録者とも直近の3年間では、増加傾向にあるというふうなところで、ございます。登録制度のエントリー方法の見直し、例えばスマートフォンや携帯電話でのリーダーでの読み取りであるとか、そういうふうな簡便な入力方法なんかも採用したりであるとか、あるいは情報提供の強化というふうなことで、これはFacebook であるとか、さまざまな電子媒体、あるいはそのパブリシティということで、広報活動を結構繰り返し行ってますので、そういうふうな部分から、こういうふうに増加傾向にあるというふうに私どもは認識しているというふうなところでございます。で、中段の英単求人の求職状況でございますけれども、これは求人数ご覧いただきますと増加傾向にあるというふうなところでございます。これは十分ご承知かと思いますけれども、景気の改善傾向というふうなことから増加傾向にあるというふうなことであります。ただし求職者のこちらの方につきましては、2000人前後で、一定の程度で推移しているというふうな状況だということでございます。次に、下段の表、英単就職者の状況でございますけれども、直近の3年間ご覧いただきますとお分かりいただきますとおり、約1100人前後で推移しているというふうなところでございます。そのうち英単登録者が何人かというのを書いてございます。ですので、この表をご覧いただきますと、その英単登録者で、登録していない方で、英単している人というふうな方が結構かなり多いなというのはお分かりいただけるかというふうに思います。これらの表から踏まえてちょっと状況を考えますと、最近はその景気の回復傾向ということで英単求人が増加傾向にあるんですが、求人数の増加と比較しまして、求職者っていうのは一定程度で推移しているというふうなことがお分かりいただけるかというふうに思います。これは求人の関係の状況が地方だけではなくて、都市部も同様であるため、地方と都市部で人材の獲得競争というのが激化しているということで、地方に戻ろうとする求職者が頭打ちの状況であるということではないかというふうに考えているところでございます。次のページですけれども、これも英単就職の状況ということで、ございます。上段の表が年代別英単就職状況、この下段の表が職種別英単就職状況というふうなところでございます。ご覧いただくとお分かりの通り、その年代別ですと、この20代、30代で、約 80% を占めているというふうなところでございます。サンプル調査なんかをやりますと、20代の方はほとんど特
身で、30代の方は、半分ぐらいはそのご家族のいらっしゃる方、世帯のある方というふうなところで、ございます。やはりどうしても年代の若くて独身である方が英単しやすいということだというふうに認識しております。参考までにちょっと申しますと、英単した場合の企業への定着率というのをちょっとサンプル調査してるんですけども、その結果によりますと、その英単就職した方で、約3年後に同じ会社に勤めてられるかというのをちょっと調べたりしますと、約8割ぐらいがその会社で勤めていらっしゃるというふうなところでございます。ちなみにその大卒で新卒で就職した場合は約6割ぐらいの定着率だというふうなサンプル調査の結果も出ておりますので、英単で踊られた方というふうな方の企業への定着率っていうのは比較すると高いというふうなことで、企業にとりまして優位な人材としてご活躍いただいているものというふうに推測しているところでございます。次に、職種別の英単就職状況でございますけれども、これはこちらご覧いただきますとおり、専門技術と、専門技術と、あと、事務職、そしてサービス、ここのところの数が多いというふうなところでございます。ここでいう専門技術というふうなものについては、建設であるとか、情報処理であるとか、鉱工業技術者、あるいは医療福祉というふうな人たちを指してございます。いずれ毎年度こういうふうな同様な傾向で、専門技術であるとか、技術であるとか、サービスの部分が常に多いというふうな状況でございます。次からはその英単登録者の状況というふうなことで、まとめたものでございます。これは平成26年11月末現在、ということで最新の情報をまとめているというふうなものでございます。縦が出身地別というふうなことで、地域別では鹿角から湯沢小町まで、これ県内ということになるんですが、これですと全体でトータルで大体8割ぐらいが秋田県出身者というふうにございます。で、県外の方もいらっしゃるんですけれども、ここは約 20% 程度というふうなことで、登録者数の割合としては県内が80、県外が 20% というふうな状況でございます。ちなみにこの英単したい理由なんかをアンケート調査なんかで聞いているんですけれども、それによりますと県内の出身者の方は、両親の面倒を見る必要があるですとか、あるいは子育ての環境が良いから、また秋田県出身でふるさとに戻りたいというふうなことを挙げられてございます。そして県外の方のその理由といたしましては、田舎暮らしに憧れて、秋田に観光に行ってきたであるとか、あるいは配偶者の実家が秋田であるとか、そういうふうな理由からというふうなことで、英単したいというふうなお話をされてございます。またその英単の希望時期ということで、6ヶ月以内と1年以内、あといつかいずれはというふうなことで、ちょっとその部分を見てみますと、6ヶ月以内というふうな方は、全体の約 20% ぐらい、そして1年以内という方は 25% ぐらいで、いずれいつかはっていうのは約大体 55% ぐらいというふうなことで、英単登録者の半数程度はいずれは戻りたいというふうなお話をされているということでございます。そういう意味ではその6ヶ月以内というふうな方は、4分の1ぐらいで、ございまして、その方々に対しましては、私どもとしては集中的に新規の求人情報を提供させていただく
いうふうな取り組みをさせていただいているところでございます。こちらの方は、英単登録者の状況ということで引き続きになるんですけれども、こちらの上段の表は英単登録者の年代別の表でございます。こちらご覧いただきますとお分かりいただきますとおり、30代、40代が多い傾向にあるというふうなことでございます。実際の先ほど英単就職者っていうのが20代、30代で 80% ぐらい占めておりますというふうな説明をさせていただいたところなんですけれども、希望者としては30代から40代の方が、英単したいというふうに考えているということで、その違いというのがお分かりいただけるかというふうに思っております。次に、下段のこの表でございますけれども、英単登録者の希望する業種や職種ということでございます。業種では製造業が一番、職種では専門技術というふうなことで第一になってございます。先ほど、登録者のうち30代、40代が多いというふうな説明をさせていただきましたけれども、やはりこの年齢構成が上がると、今までの経験や知識を生かした職業というふうなものを希望するということで、専門技術とかそういうふうなものを占める割合が多いんだろうというふうに思っているところでございます。すいません。次は英単登録者のやはり状況ということなんですが、こちらの方は、アンケートを平成25年度取りまして、その結果、集計結果ということで、472名程度にアンケートを取っているところでございます。調査結果によりますと、その英単登録者が必要としている情報というふうなものをちょっと見てみますと、当たり前とは当たり前になるんですけれども、求人情報、あと県内の企業情報、そして市町村の移住支援情報、そして住宅関連情報というふうな順番で、情報の方が必要だ、欲しいというふうなことでございます。で、この求人情報とは県内の企業情報なんかにつきましては、英単プラザ秋田、こちらの方で情報提供させていただいているところでございます。で、下のこの移住支援情報であるとか、住宅関連情報、これに関しましては、実は公共交通会館の5階の方に、ふるさと暮らし情報センターというところで、秋田県のブースがございまして、移住定住相談員がおりまして、そこで対応させていただいているというふうなところでございます。ちなみに毎週土曜日12時から6時の間に英単就職相談員と移住定住の相談員がセットになりまして、東京交通会館の5階で相談を受けておりますので、求人情報であるとか、あるいは移住定住の住宅関連情報なんかを1回でまとめて相談することができるというふうな体制を組んでいるところでございます。次に、英単登録者が重要視する条件というふうなことで、これございますけれども、これはやはりどうしても賃金というふうなことになります。で、次に、やりたい仕事であるのか、そして資格経験が生かせる仕事であるのか、休日福利厚生が充実しているのか、あるいは通勤時間がどの程度であるのかというふうなことで、どうしても収入面であるとか、あと自分に合った仕事であるのかというふうなところを重視するというふうな傾向でございます。そして、こちらの方もアンケート調査ということで、
これは、まあ、英単登録者が英単就職するにあたって問題と考えていることということなんですけれども、まあ、やはり収入が減少するんではないかということで、まあ、賃金の先ほどのところと同じようなことの部分だと思います。で、あと、能力、適性を発揮できる職場の確保というふうなことで、次に当機関など機構への対応はどうなるか、まあ、雪が降るということへの対応ということになるかと思います。で、また交通、買い物など生活環境の変化、あとは退職による経済職場への影響というのを気にかけていらっしゃるということでございます。まあ、この内容から見ると、先ほど重要視するものと、あと問題と考えていることというふうな部分はほぼ同じというふうなことでありまして、やはり収入面の部分であるとか、自分に合った仕事かどうかという、この2点が大きなポイントということだというふうに思っております。次のページなんですが、英単就職支援の主な取り組みというふうなことで、ちょっとこう列挙させていただいたところでございます。まず最初に、英単登録制度というふうなことでございますけれども、これは1つ目は秋田県外在住者に対して、メールにより秋田県内の求人情報や面接会などのイベント情報を提供していると、登録していただくとそういうふうな情報を提供させていただくというふうなことを行っているということでございます。で、2つ目、としましては、県内企業と秋田に戻って面接をする場合には、交通費の助成というふうなものをやっておりますので、英単登録ぜひしてくださいというふうなことでございます。例えば東京から秋田の方に戻るということで、ありますと、上限が3万円というふうなことで、3万円以内ということになりますけれども、交通費に対して、助成しているというふうなことでございます。ご利用される場合には、英単プラザ秋田にご相談を事前にしていただきたいというふうに思います。そして、3つ目としましては、英単体験談や英単に関する情報を掲載した情報誌、秋田日和というふうなものを送付させていただいていると。年4回、春、夏、秋、冬ということで送付させていただいているというふうなところでございます。次に面接リクエスト制度というふうなものも行っております。職種や地域などの希望条件の公開を可能とした方については、登録者情報の配信希望の企業に情報を提供し、企業からの面接リクエストを受け付けるというふうなことを行わせていただいているところでございます。また東京で英単就職面接会を開催しております。年に2回ということです。で、平成、26年は7月12日にエルサールで愛すということで、この会場、同じ場所で行わさせていただいているところでございます。その際は27社の企業が参加し、33名の英単希望者が出席されているというふうなことでございます。そして、これは今日の話になりますけれども、2回目ということで、エルサールやアイスで、面接会を行っているということで、参加企業の方が昨年の27社から約36社ということで、増加しているというところです。また、参加企業さんに対しましては、その担当者を派遣される場合には、一定の交通費ということで、1社当たり2万5,000円の定額補助をさせていただいているところでございます。それから秋田市で英単就職相談会というのを、2回行わせていただいております。これはお盆の時期であるとか、帰省の際、お正月の時期、そういうタイミングを見計らって行わせていただいております。26年は8月14から15、2日間ということで、アトリオンで行わさせていただいております。で、27年になりまして、お正月明けまして1月3日には、エリア中市のところで、
相談会の方をやらさせていただいているというふうなことでございます。また、平成26年度は、新たに英単交流会というふうなものを開催いたしました。11月8日の日土曜日ということで、東京有楽町の東京交通会館ふるさと暮らし情報センターの方で、行わさせていただいたんですけれども、約20名の方が集まったというふうなことでございます。交流会では秋田の産業界でご活躍されていらっしゃる経営者の方から県外で働いた経験であるとか秋田で働いた経験など、またその秋田で企業をする場合こそよということで、そういうふうなさらにプロ話なんかをいろいろ話をしていただきまして、その後全員で情報交換、意見交換をさせていただいたというふうなことです。新たな試みだったんですけれども、就業経験のない学生さんであるとか、東京で働いてて秋田で働いたことがなくて秋田で働くことに不安を感じているというふうな方にとりましては結構参考になったというふうなことで、引き続き継続して行っていきたいというふうに考えているところでございます。これは10ページ目ということで、英単登録者の声ということでございます。英単登録者から英単求人票を提出している企業に対しての要望や意見というふうなもので、ちょっと簡単に少しご紹介しますと、採用が決まってもその現在勤務している職場をすぐに退職できないということをご理解いただきたいというふうなことで、入社するタイミングの関係で、退職する現在の会社との、調整で来るケースがあるということだというふうに思っています。あと採用2つ目ですが、採用面接を秋田県内で行う場合には、準備期間等必要なんで余裕がある日程で行っていただきたいというふうなことです。で、3つ目としてはその英単求人票の確保を僕はできる限り詳しく書いていただきたい。どうしても自分の過去の経験や知識を生かした職に就きたいという方が多いですので、こういうふうなことを求めらっしゃるんだろうというふうに思っております。あと、こちらなんですが、採用条件として、即戦力を求める、そういうふうなのが多いんだけれども、ぜひその未経験者でも応募できる求人も必要ではないかということで、そういう求人もお願いしたいというふうなお話をされてございます。こちらは、最後ということになりますけれども、英単就職の支援機関というふうなことで、英単者の採用に関する相談窓口でございます。大体皆さんお分かりかと思うんですけれども、いずれ東京ですとこの英単プラザ秋田が窓口になりますので、フリーダイヤルというふうなことでもあります。英単就職支援員が3名配置しておりますので、ぜひご相談等もしありましたら、連絡等を取っていただければと思います。先ほど申しました通り、土曜日については有楽町の東京交通会館の方で、移住定住の相談員とセットになりまして、相談を12時から6時まで受け付けておりますので、そちらの方をご利用いただければというふうに思っているところでございます。そうすれば説明の方は以上でございますけれども、いずれ景況が秋田県内の回復傾向、都市部もそうなんですけれども、県内の就職状況というのが好転してきているというふうなことで、ございますので、一人でも多くの方が秋田の方に戻られて就職できるよう、県といたしましても秋田労働局やハローワークと密接に連携してさまざまな支援をしていきたいと思いますので、ぜひいろいろなそういうふうな施策や事業等を有効にご活用いただければということでお願いをしておきたいと思います。私からは以上でございます。どうもありがとうございました。何かご質問